今回なんと商品開発に協力しちゃいました。ご紹介する商品はこちら、前頭のエアロパンチングミットです。ゲロモデルです。皆さんぜひ使ってください。はい、じゃあどんなところにね協力したかっていうのを話す前に、まずは商品の特徴を見ていこうと思います。いわゆるソフトタイプのパンチングミットです。柔らかくてこう厚みがねあるんです。でこれ見るからに衝撃吸収力高そうだなっていうのをお分かりいただけると思うんですが、そこに加えてですね、この中のパッド、ここがですね、はい、この写真見てください。この通りですね、中央の部分が空洞になっているんです。この空洞があることによってパンチがですね、この手のひらに直接突き刺さってこないんですね。だからどんなハードパンチャーのパンチでもこう衝撃をしっかりとね分散してくれるんです。このねへこんで周り の, このクッションに分散されるんで、かなりね受け手の負担っていうのが減ります。やっぱり長くパンチを受け続けていると肘、手首、肩、こういったね関節部分がねどんどんね痛くなってしまうということがあるんです。そんな方にはもうぜひこういったパンチングミットをね使っていただきたいと思っております。そして拳を痛めやすい方なんかにもこれがねおすすめなんですね。まあやっぱりこの中が空洞になっていて、まあ、直接その反発があまりないっていうことで、やっぱりソフトな打撃感になるんですね。まあ、これによりましてかなり手を痛めにくくなっています。やっぱりね別のメーカー、確かねタイトルかなだったと思うんですけども、武尊選手なんかもこういうタイプのパンチングミットをね使っている場面を見ました。拳を痛めやすいハードパンチャーの選手なんかはねこういうタイプをね使って、なかなかねその痛めにくい練習をするっていうのもね、もう強くなっていく上で重要なんじゃないかなと思います。まあ、怪我を重ねてしまうとどうしてもね生物として弱くなってしまう。強くなるために練習をするのにそれで弱くなってしまったらしょうがないので、こういうね道具のね選び方っていうのも重要になってくると思います。そしてここ、柔らかい質感ですので、殴り慣れていない女性や子供なんかにも非常に使いやすいんですね。まあ、やっぱり硬いパンチングミットだと手が痛いっていう方もねいらっしゃると思うんです。そういう方もこうねソフトな質感ですと痛くないので、これはね本当に上級者のハードパンチャーから初心者の殴りなんてない方まで幅広く使える非常にいいミットだなと感じております。まあ、それからこれがですね素手で練習したいっていう方にもね非常にね適していると思います。ジークンドの石井東吾先生の動画なんかをね見ていると分かると思うんですけど、マーシャルワールドのこういったタイプのマッチパンチングミットっていうのを使われていると思います。素手で練習する武術の稽古にも重宝するんじゃないかなと思っています。そしてこのタイプのパンチングミットのいい点がですね、音なんです。音、ここ真ん中の空洞にグローブがスポッとはまりますと空気がパーンと弾けてね、いい音が鳴るんですよ。やっぱりこの音によって正確なパンチが打てたっていうのを耳でもね分かるようになりますし、でそれにいい音がするとやっぱりねテンションも上がるじゃないですか。楽しくなってくる。まあね太鼓と全く同じです。この中が空洞で表面の皮をパチンとね叩くいい音が鳴るっていうね、そういう機構になっているので、まあ、打楽器のようなね側面もあります。でちょっと裏側を見ていきましょうか。この手袋ですね。この手袋ね、はい、わかります。これ内側にもねちゃんと樹脂がコーティングされていて汗を弾くような仕様になっています。これはね厚みもあってかなりがっちりとした感じです。長持ちするなっていうのが一目でわかりますね。雑な作りになってないです。それから、ここね空気穴がいっぱい開いてるのわかりますか。1本の指に対して 4つ穴が開いています。まあ、これでねかなり通気性が良くなってますので、汗が溜まりにくい、蒸発しやすいということで、長持ちしやすい秘訣はこういうところにもあるんじゃないかなと思います。でそれからこの手のひら側、手袋の手のひら側ですね、手を入れるところ、ここにもちょっと盛り上がりがあります。こういうタイプのミットってこの手を入れるところが真っ平らになっていることが多いんですけども、これに関してはちょっと盛り上がっていて、まあ、そんなにね、くっ
気に盛り上がってるわけではないんですよ。ただこの若干の盛り上がりで手のフィット感というのをね高めてありまして、抜けにくい、そして受けやすいという風になっています。これはねかなりいい作りだなと思います。はい、ではようやくなんですけども、じゃあこのミットどういう部分で私が協力したのかと言いますと、まあそんな大げさに言ってもね2つほど口を出しただけなんですよ。まず1つ目、まあすぐに目つくと思うんですけども、ここ、ターゲットが真ん中にありますね。これをつけてくれというのをね私が要望しました。まあ、こういうタイプのミットって真ん中にターゲットがないものが多いんですけども、これがあるとやっぱり一目でどこを狙うべきかっていうのが分かるじゃないですか。判断に迷わないんですね。だからもうどんな初心者でもこれ見て絶対ここを狙ってくると思います。これでやっぱりパンチの精度が上がってくると思うんですよ。うん、やっぱねここ最初の写真こちら見ていただくと分かるんですけども、試作品の段階ですと横長のロゴが入っていました。このブランドロゴが入ってるよりも絶対にね、このターゲットがついてる方がユーザーとしては使いやすいんじゃないかなと私は思っていまして、まあそこをね、強く言いました。で、じゃあね、どうするかっていうと、ブランドロゴは横につけたらいいんじゃないのっていうふうに私は言いまして、まあ実際にね、そのようにしてくれました。うん、ここでね、ついてるとやっぱりね、あの旗から見てもブランドどこのものを使ってるのかっていうのはねさりげなく分かりますし、それでいてこのターゲットも残せるっていうことなので、これはねいいんじゃないかなと思って私が提案したところです。絶対ねこれあった方がいいでしょう。皆さんもそう思いません？でそれから、こちら、あとはこの発案の段階でカラーバリエーションが3つあったんですけども、この黒と金、黒と赤に関しては実際に商品化されました。ただこの黒と銀っていうのは、私が要望した色の一つです。もともとね、この黒黒っていうのがあったんですよ。ただ、こう黒黒になっちゃうと真ん中のターゲット分かりにくくなっちゃうじゃないですか。やっぱりね、瞬時に狙いがね、定められるっていうのを目的にこのターゲットをつけてもらったので、それだと意味ないなって思って、じゃあ色変えましょうっていう風に私が提案して、それで出来上がったのがこの黒と銀っていうね組み合わせです。いやこれね、銀ってやっぱり黒に対してかなり目立つ色だし、なんかかっこいいですよね、シックな感じで。うん、私はねすごい気に入ってます。だからまあこの黒銀っていうのは、あゲロのモデル、ゲロの要望なんやっていうのをね特に感じていただけるんじゃないかなと思います。まあこんな感じで私の要望が反映された商品というのが世に放たれてしまうわけなんですね。自分で言っちゃいますけど、私これまでにいろんな格闘技用品を試してきたので、使いやすさや品質、コストパフォーマンスの良さなど相当ねうるさく言う方です。でもねこのミットはやっぱり私が口を挟んだ部分以外でも納得できる品質にね仕上がっていて、もうね予想を超えてきてびっくりするっていう仕上がりになっています。ぜひね皆さん使ってみてください。これはね、自信を持ってお勧めできます。では、いいねと思った方は、いいね評価、そしてチャンネル登録をお願いいたします。では、また！